鳥貴族道内1号店の前に来ています。通路を曲がってもなお長い列ができています。お客さん大体50人以上待っているでしょうか。先ほどすすきのにオープンした有名焼き鳥チェーン店鳥貴族、道内1号店ということもあり、午後5時の開店を前にこの大行列。関東行った時に食べて美味しくて、北海道にもできないかなって思ったらできたんで、すごい嬉しいです。北海道にないのでずっと待ってました。行列の先にある鳥貴族とは一体。もも肉を特製のタレで味付けした焼き鳥に、とろけたチーズがかかったつくね串。この鳥貴族最大の売りは、鳥貴族では焼き鳥はもちろん、こちらのメガジョッキなど商品すべて一律360円だということです。焼き鳥はもちろん、アルコール類やサイドメニューも一律で360円。客に気兼ねなく好きな商品を楽しんでもらうことが狙いです。北海道に進出を決めたわけ、はい、全国的にこう知名度も高い歓楽会のすすきのを有する札幌もそうですし、北海道全域を見ましても、国内外からのこう観光を目当てとした観光地が非常に多くありますので、そういった点がまず一つ魅力的なあの都市になるのかなと思っております。道内1号店にすすきのの一等地を選んだ理由、ここにも鳥貴族の戦略が。全国にある鳥貴族は620店以上。エリアを集中して人目のつきやすい場所に出店するドミナント戦略で、ブランドの認知浸透を図ってきました。札幌だけではなく、北海道には魅力的な街がたくさんありますので、どこに行ってもこの黄色と赤の看板が目に入るような、北海道の中でも展開をしていきたいなと思っております。一方、去年12月に道内初出店を果たし、すでに市民に浸透し始めている店も。客の半数以上が注文するというカニ味噌の甲羅焼きが店の看板メニュー。首都圏を中心に展開する海鮮居酒屋磯丸水産です。生けすから引き上げたばかりの貝を客の目の前で焼き上げるなど、新鮮な海鮮メニューが売り。なぜ海鮮激戦区の札幌に進出したのか。コロナも明けてきたということで、人流が非常に多くなってきたということで、私たちの強みである24時間営業が通用するのではないかということで出店が決まりました。磯丸水産の最大の強みは24時間営業。札幌では24時間営業の居酒屋チェーン店が少ないことに目をつけ、出店に踏み切ったのだといいます。朝ごはんを、食べないでここで食べようかという時と、今日みたいに、4時か50度ちょこっと飲んで食べていこうかなっていう。北海道を売りにしている魚介のお店っていうのは高いところが多いので、チェーン店のところもあって、結構お手頃価格で食べれてるっていうのがいいと思います。コロナも落ち着き、客足が戻りつつある歓楽街すすきの。道外からの飲食店の進出もますます加速していきそうです。